沖縄キャンプ第3クール初日、チャタンにはマルティネス投手の姿が。ビシエド選手と和気あいあいとした様子を見せると、高橋宏斗投手ら投手陣とは握手を交わすなど、久々の再会に笑顔。チームメイトからお土産は？と聞かれると、自分が帰ってくることがお土産と答えていました。